リドラスの底砂、どうするのが正解？結論、清潔に保てる環境が最優先。ベアタンクは安心。体が傷つかず掃除もしやすい。病原菌が湧きにくく病気になりづらいです。砂を引くなら尖っていない細かいものを選びましょう。底砂に汚れがたまると病気になるリスクが高まります。また尖った底砂は体を傷つけてそこから細菌感染を起こす可能性があります。コリドラスはそこで生きるお魚だからこそ、そこを守ることが命を守ることです。